14時になりました。金曜日の14時は、大人解放レディオ地球遊園地の遊び方。ああ、タイトルコールギリギリでしたね今ね。ちょっと久しぶりでちょっとドキドキしちゃいました。皆さんこんにちは、マキです。金曜日になりました。先週まではですね、羽織ってます、大丈夫ですね。古代史ハンターのようちゃんが2週にわたって登場してくださっておりました。きっともう梅雨も明けた頃になるかと思います。今日はですね、千葉県の某所で、収録をしております。先週に引き続きになるかしております。ということで、今日は6月某日ではございますけれども、放送は7月、沖縄きっと夏にも入ってですね、おるかと思います。そしてですね、今日はなんとですね、フォトグラファーで、もういきなりゲストの紹介しますよ。はい、ありがとうございます。フォトグラファーで兼、トレーナーをされていらっしゃる山室圭介さんがゲストに来ていただいております。ありがとう、おいでませ、はい、おいでませ。はい、ありがとうございます。いや、こちらこそありがとうございます。どうしますか、何かどっから行きますか。まずね、はい、この大人解放レディオ地球遊園地の遊び方っていう番組はですね、はい、私マキちゃんがね、出会った楽しい大人たちで、どんな大人たちかっていうと、いろんなねコンテンツを持ってたりとか、いろんな面白い活動だったり、はいはいはい、されているね大人に来ていただいて、いろいろねお話をしていきたいなっていう番組なんですね。そうで、そうそう、楽しい大人だからね、普通の話もつまんないんですよ。ね、確かにそうですね。そうそう、やっぱりこれを聞いた人が、はいはい、こういう大人もいるんだなと、ね、でこういう人もいるんだったら自分もっとこうでいいかなみたいな、なんかこうしがらみがちょっと外れちゃったりとか緩んじゃったりとかするよう な、 なんか時間にしたいなっていう番組なんです。はいはい、で今日までもね本当にたくさんのゲストがね、先週もね古代史ハンターのようちゃん来てくれました。すごいですね、古代史ハンターって何ですか。聞いて聞いといて、はいはい、ラジオ。でその前はね、沖縄のねチャイナ食堂楽さんっていうね、はいはいはい、町中華の、なんだっけ、吉田さんがね2週にわたって登場して、あれですね、なんかトナカイ被ってるみたいな。そうそうそう、ありがとうございます。ぜひ皆さん YouTube で見てください。で、なんていうね、皆さんが来てくださって、私とここでですねパヤパヤ遊ぶという番組なんですが、はい、今日は皆さんなんと、マキちゃんいつも大人大人言ってますけどね、今日来てくれた山室さんは、ギリギリ大人、もう大人、いや大人ですよ、ギリギリですからね。もう24歳になりますから。なるほど、ギリギリだよ、まあ、わかんないですけど、これをギリギリと言われちゃ仕方ないですけど、あ、まあね、そっか、でも今でも20、あ、そっか、20代の方来てくださったら、そう、なんとなくほら私の世代と私より上の世代だったり、はいはい、同世代みたいな感じで遊んでたもんですから。確かにそうですよね、今日はねすごいですよ皆さん、もう若い、おー、嬉しいですね。で、なんなら私のその、なんだろう、取り組みって、私より1歳でも年下の方が私を見て、うん、あ、なんか楽しいなとか、いやいやいや、こんな大人でいいんですかぐらいに、山室さんごめんなさい、マイクが今入った。マジですか。ちょっともう一回お願いします。え、山室さんです。あ、よろしくお願いします。さっき無駄にお辞儀してたかもしれないですけど、そうそう、山室圭介です。よろしくお願いします。なんで山室さん喋んないんだろうと思った。マイク入ってなかった、いや、どうにかこの声がこっちから入ってるとかないですか。それは多分こっちから拾ってるから多分大丈夫だけど、はい、多分私より先にリスナーの皆さんは気づいたと思う。マイシャマイクマイクみたいな、はい、こんな感じでやらせてもらってます。いいですね、ラフな感じでいいですね。そうなんですよ、もうこんなのもいいじゃないですか。これはもう編集せずにここまで流すんですよ。あ、ね、素晴らしい、なんか親しみやすいですね。ありがとうございますっていうラジオです皆さん。で、今日は山室さんが来てくださって、はい、山室さんが何者なのか、ね、マシアンとはどんな関係なのかっていうところをお話ししていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで山室さんどうしようかな、自己紹介も、はい、あ、よりなんで来たかにしようか、なんで来たか、なんでここでラジオやってるのかってことですか。来たっていうのは、あの山室ね圭介さん、はい、24歳ね、さっきマイク入ってたから、ね、24歳なんだよね。で、彼とね私はね、なんと私が過去に、うん、あ、皆さん、そう、私時々言いますけど、見ての通り大学職員だったんですよね。いや、全然見てわかんないですからね。そうね、もう見るからにね大学職員をやっていて、これ言って大丈夫、大丈夫ですよ。あの、埼玉県にある城西大学で働いておりましたが、はい、彼はその時なんとですね学生さん、そうなんですよ。そうで、私が、キャリアセンター
で、真面目にね、そうですね、就職の相談をしに行くときに、そうそう、マキさんに会いに行くと、そうですね、私が担当だった、彼の担当だったっていう関係数でですね、今もなおこうしてあの彼の活躍をですね、はい、いろいろこう見させてもらって、もうなんとラジオにまで呼んだという、いや嬉しいですね、いやいや楽しみでしたよ本当に、本当に今日の朝いつもより目覚めが良かったですよいつも眠いのに今日は5時ぐらいに起きたのに全然、いやうまい、うまいんですよ、本当になんか、そうで皆さん、いや本当っすよ、今日は起きれたっすね、さすが、今日の味噌汁美味しかったです、あすごい、ちゃんと食べてるい早いのにそう、朝5時から味噌汁を食べる男、山室さんです、はい、そうです、健康的ね、素晴らしい、そうそう、もう見るからにあの YouTube とね配信でご覧の皆さん、山室さんね、どうね、すごいでしょ、バキバキでしょどうでしょうかってなんか本当に、ね、見ての通りみたいなそうそう、トレーナーをね、ちょっとオーバーサイズでバレないようにはしてたんですけどね、あ隠してきたの隠してはないですけど、でも始まる前にちゃんと腕立てしてなかった、いやいやいや、パンプアップしてから出ませんよ撮影、さすがになんか筋肉の人ってそれやるよね、筋肉の人と呼ばないでくださいなんかそれだけの人になっちゃうんでそう、筋肉もついてる人、まあ、そう筋肉もついてる、そうですね、でもう何喋りましょう、私、あ、いやいやいや、そう、大学の、担当の学生さんだった、はい、でその後社会に出て今こうして、フォトグラファーとトレーナーというご紹介させていただきましたが、ね、はい、あのすごくね、あの素敵なね、作品というかね、作って、ありがとうございます、ね、いらっしゃるんですよ、で、何ですか、あ、そうそう、で彼はね、もともと私、まあ、就職課にねいたもんですから、いやいや本当にいわゆるね就職の支援ご相談にあの乗る仕事だったりですね、指導したりとかねただね彼はね就職をまあしないということをねそうですね、あんましたくないなみたいな話して、あ、それもありだねとか言ってた人でしたそうそう、大学のね人間としては、そう、そこはあの就職っていうような風に流れにね持っていく本当はかもしれない役割としては、ね、ただやっぱりね私としてはこんな生き様ですからね、うん、そういう学生に対してすごい、面白いなと思いましたよ本当にありがとう、でそうですよ、その時はあのちゃんと髪の毛も職員らしくなってて、そうですね、でちょっとして会ったら金髪になって帰ってきたっていう、そうそうそう、あれっていうそうそう、大学の時はね金髪じゃなかった、最後金髪してましたけどね、茶髪にしてね、もう少しねスーツ着て真面目にね、このアイダスの T シャツを着たりはしてなかったんですけどいいっすね、そうで彼はそうやっぱりその就職ではなく自分でね、はい、こうやりたいことをやっていく、はい、で決して就職をやみくもに、いや嫌だとかじゃなくて、自分が本当にやりたいことを考えると就職ではない、いわゆる、正社員で、新卒で正社員で入るという方法ではない方法っていうことをね、はい、まあ、選択をした、全然就職は素晴らしいことですし、うんうん、働くことももちろんそのすごいなと思うのもありながら、うん、そういう道を選んだってだけですね、そうなんですよ、うん、でその選択をあの周りがね、就活をする中で彼は選び取って、はい、自分のできることをね精一杯やっていたっていう学生さんなんです、うん、でもちろんあれですよ、就活一生懸命やる学生だってね同じように素晴らしい、ね、そうですね、そう、どっちがあるってことではないんですけども、はいはい、その彼のね自分の選択っていうのを私はね、うん、ただひたすら応援したそうですねっていうようなところから、今ちょっといい話だったんで全部もうカットしますんでいい話いらないんで、いや、知らない、いらないです、じゃああれですか、その就職してる友達が一人いて、うん、その仲良かったんで、うん、就職活動したことないんですよ、はいはい、だからちょっと面白そうで一回はやった方がいいなと思って、だからその友達のグループ面接みたいなのがある就活だったらしいんで、うん、ちょっと俺は冷やかしについていこうと思って行って、はい、で話聞いて、で同じ学部同じゼミなんですよ、うんうん、で話聞いた時に一人一人自己紹介してた時に、もうその面接官じゃないですけど、うん、その人がおかしいじゃないですか、同じ大学で同じゼミの人が書いてあるんで、うんうん、あれ同じなんですかみたいな、うん、なんですけど、まあそこはえ同じ大学みたいな、あ、よろしくお願いします知らないふりしたんですよ、一緒に行ったんですよ、一緒に行ったんですよで行って、であ同じ大学なんですねみたいな、あゼミどこなんですかみたいな、学部みたいな、同じだから、あ同じ、え同じゼミ、あ、お願いしますって、6人ぐらいしかいないゼミでなんか初めて会ったみたいな感じであ、わざとやったのね、いや、まあ、本人はなんか、えみたいな、そんな感じで行くみたいな感じだったけど自分はちょっとそれで行こうかなと思って打ち合わせなしでそれやったわけね、はい、うんうん、ふざけて落ちましたね、うん、2人ともあ、落ちたんだそれは別にそれが理由じゃないよね、きっとね、うん、どうなんですかね、でも就職し続きなかったのに行ったから、でも意外とラフななんか面接だったんですよ、うんうんうん、
なんか君あんまり就職向いてないねみたいに言われましたよ、その女性の方に。いや逆にじゃあ分かってたじゃんね。そうですね、なんで来たのみたいな感じになりましたけど、うん、なんかちゃんとそこは見抜いてもらったんで。さ逆にね、はい、そこ背中押しまれましたね。わ素晴らしい。そうそうだ、今就活頑張ってる学生さんがもし聞いてたらね、これなんですよね。ちょっと真面目な話1個差し上げて、あのもし企業に落ちたとしても別にそれはあなた自身の価値を否定されたものではなく、その会社と合うかどうかっていう部分なので、うんうんうん、そこをぜひね間違わずに受け取ってほしいなと思うんですよ。確かにその通りですね。周りどうでした、みんな落ちたりするとすごいへこむじゃないですか、自分がダメなんじゃないかな。なんかツイッターとかで見ますよね、なんかいや面接なんか内定あんまもらえなかったみたいな落ち込んでますけど、なんかそこで一喜一憂する必要はないですよね、あんまり。そうなんだよね、それがやっぱ学生さんね、今頑張ってる皆さん、それからこれからね就活に向かう皆さんね、ぜひねそれ覚えててね、全然 その企業さんとマッチしなかっただけの結果が出ただけなので、むしろラッキーそうですね、ぐらいに思っていただいて、まあ、でも入りたかったらがっかりするのは全然いいですけどね。なんか自分の価値を否定しないでほしいってことですね。あもう一回言って。やっぱ自分の価値がその、まあ、生まれてるだけでもう皆さん価値があるんで、そこに対して自分の価値を下げちゃいけないですよね。ありがとうございます。そこのあれですよね、なんか就職を頑張ってした努力に対してがっかりするのは素晴らしいですけど、うんうんうん、なんか自分の存在に萎えちゃう、鬱になっちゃう人とか多いじゃないですか今。そうね。それはちょっと違いますよね。うんうん。もうそう、はい。ちょっといい話になっちゃったんでつまんなくなりましたけど。いい話になるとつまんなくなるラジオなんですかこれは。違う違う。ちょっと待ってください。それ聞いてないですよ。聞いてさ。本番中に言われても。打ち合わせなしで全く始まるんでね。今日ついてすぐ始まってますんでね。そう。ねごめんなさいね。そう、いやそうなんですよ。いい話されると困っちゃうんで。あのね、ちょっとふざけてくれた方がいいんですかね。あと思い返してね、あと大人の皆さんですよ、学生ね試験とか面接するね企業の皆さん、大人の皆さんね、そこね逆に気をつけてあげてくださいね、伝え方ね、はい、あの学生はね何にも悪くないですからね、博士ってみんな一人一人素晴らしい存在であり、はいはい、あのそもそも評価されるようなそこが違いますので、その会社と合うか合わないか、一緒に働きたいかどうかっていうもの、そこだけの視点であって、だから彼らへの伝え方とかですね、やっぱフォローとかっていうのもすごく大人の役割だなともずっと思っていて、私企業側にもアプローチしたことあるんですよ、もう本当に就活自体をねぶっ壊したくてね、アホかと、アホかと、この言ってましたよね、就活ぶっ壊すみたいな、ね、そうそうそう、この若いね子たち、こんな一生懸命やってる子たちのね心が壊れるような、あの不安にさせるようなことをやっぱりするのは企業側のあれではない、むしろ ね、まあそうですね、うん、不安は良くないですね。そうそう、安心させて楽しい中からあの一緒に働いていく人材なのかどうかみたいなのを見切りね上めていった方が、企業さん側もね絶対あのいい選択になるかなとは思ってますのでね、はいはい、あだから企業の人事とかでお悩みの方とかもしいたらご連絡ください。おいいですね。ちょっとそんなね真面目な話したんでもうやめますわ、ね、あつまんなくなっちゃったですよ。これはこのしゃべりながら飽きちゃった、飽きちゃった、ごめんなさいごめんなさい、いやだそうなんですよ、いい話かなと思って聞いてたら、いいえごめんなさい、ダメなんですよ。ちょっと逆に営業妨害でというあの山室さんで、はい、あの卒業してからね、就職いわゆる、正社員としての就職はせずにご自身で、はい、フォトグラファーとトレーナーとして、はい、いろいろな活躍をされているんですね。はい、はい、で、あその活躍ってどうやって見たらいい、インスタグラムが一番、インスタグラムでこのまま 山室圭介で検索していただければ、はい、まあ、撮った写真とか、はい、まあ載ってますんでそれ見ていただいてなんかいいなと思ってくれたら嬉しいですね。わかりました、じゃあぜひ皆さんインスタグラムで山室圭介さんとお名前で、そうですね、はい、まあ、山にあのもう、うん、なんとか室町時代の室にあの土土の圭に介護の介のスケですか、山室圭介さんね、はい、それで検索していただければ、はい、でインスタが出てきてあれだよね、はい、いつもすごい素敵なね作品載せていらっしゃるもんね、動画なんかも、動画も入ってますね下の方、最近写真の方が多くなって、はい、仕事とかでも、うん、ちょっとフォトグラファーにはなってるんですけど、もともと映像も撮ってたんで、うん、まあ、そこは一応クリエイターとしてあの見ていただければ、はい、あの下の方にいろんな作品あるんで、はい、ぜひ楽しみにしてください、見てみてください、でフォローしてくださいね、はい、で見つけづらかったら私のインスタの中にねフォローの中に入ってますので、ますね、見つけてみてください、であれからもしお仕事のご依頼とか何かお問い合わせはインスタグラム、まあ、そうですね、いや DM で
そうですね、送っていただければ嬉しいですね。はい、ということですね、皆さんね、山室さんに直接ご連絡したい、どんな、ね、活動してるか知りたいっていうことはインスタグラムで山室圭介来たら嬉しいですね。はうん、もうめっちゃ今殺到すると思いますよ、皆さんね。最高ですね。ぜひね、何連絡、はい、またフォローねしてください、ね、待ってます、はい、すごいんですよ、その、ね、山室さんの作品見た時に大体私の感想がもうねセンスと思うんですよ。あのよく言いますよね。いやすごい嬉しいんですよ。マキさんすごいセンスセンス言ってくれて、そうなんかね、あ俺センスあると思いやすいことますよ、その最初の方からセンスがね、なんかねやっぱりすごいなって思って、でその、まあ、すごいっていうのは何だろう、そのやっぱりいろんなねフォトグラファーとか、あとフォトグラファー名乗らなくても私もほらインスタとか好きだから、はいはい、 はい、いい写真ちょっと撮りたいななんて思って撮ると、はい、例えばですよ、ごめんねプロを目の前にして、やっぱちょっとほら狙ったな感が出ちゃったりとか、ちょっとこうなんていうんですか、あるじゃないですか、わざとらしさっていうの、はいはい、逆にね、これ今これ狙ったろみたいな、うん、これ今狙ったろって思って見てるんですか、マキさん。違う私自分とか、だから例えばそういう風に見える、あのそのために撮った写真かなみたいな、はいはいはい、あの風に感じてしまうの、私だからちょっとそれが嫌だな、嫌だ、まあ、でも分かります分かります。山村さんの作品ってなぜかすごい自然で、かつなんかすごくなんぞ自然に切り取られた、うん、嬉しいですね、本当に目で見えてるものの瞬間を抑えて、はい、それをなんかこうなんていうの、本当に作品っていうかなった感じ、うん、分かるでしょ、みんな言ってる意味分かるでしょ、いや分かる、要はわざとらしさがない、難しいっすよね、写真のよなんか良し悪しって。あそうね、芸術の観点に入ってきたじゃないですか、そうね、なんか絵のいい悪いも分かんないみたいな感じで、はいはい、そこはすごい難しいなと思うんですけど、うん、あどうしよう、私56分間時間見てなかった、何分から始まってました、今18分、いいっすねすごい、終わりの時言ってもらえますか、うん、スタッフすいません今日なんか、ね、久しぶりすぎてごめんなさい、あのなんか山室さんとこうして話すとも、はい、やっぱり今まではなんか自分が普段パイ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 遊んでる中で知り合った方々と、はい、あのこうやってすごいっすよね、いろんな人にお会いしてそうでもなんか、ね、山室さんだからいわゆる私が担当してた、はい、でもっと極端な表現すると教え子ぐらいにもう私は言うわけじゃないですか、はいはい、そうするとなんかちょっと緊張感がですね増してですねあのちょっと今日は、はい、マイクは入ってない、時間は見てないわでですね、もうこれどうしますか、ぶっ通しでやってね切ってもらいましょうって人にね、はい、はい、何の話、あそうそう、で山室さんの本当に作品ってセンスで、センスがいいとも言いたくないのよ、もうとにかくセンス、あセンスって終わりなんですか、それで、そうでセンスとしか言われないですよ、そのコメント、センスがいいとは、なるほど、日本語で感性みたいな感じですか、あそうそう、もうその山室さんのセンスにすごくこうビーってなんつうの、心が響くみたいな、ね、いつも言ってくれてるんですごい自信になりますね、そのセンスってくれるんで、そうすごくセンスがいいんで、それ絶対見てください皆さん、インスタグラムでね、あと山室さんのこと直接ご存知の方はあのフェイスブックなんかでもね、そうですね、いいですよね、はい、はい、城西大学の皆さんぜひ ね、そう城西大学の、ね、方も、ね、聞いてくださったり、そうしてるで、山室さんですよ皆さん、野村さん野村さん大学の先生とか分かりますか、生徒一人分かる分かる、なんだっけゼミの先生、あのリッチー先生、リッチー先生、リッチー先生のゼミだった、リッチー先生大好きっすよ、リッチー先生連絡取ってます、いやたまに取るんですけどね、うん、なんかまたケニアでも行きたいなとか言ったり、あそうだからリッチー先生は私もね連絡しておきますんで、リッチー先生また連絡しますよ、リッチー先生はちょっといろいろやりたいことがあって、あ素晴らしい、リッチー先生はやぼる、ね、はい、リッチーちゃんと返してね LINE あのそう城西大学はね海外からの先生もたくさん本当にいらっしゃってね、はい、あのリッチー先生のゼミ英語で授業だったんでしょ、いうまあそうですね、半分英語みたいな、なるほど、じゃあちょっとこっから英語でマジっすか、 Google 翻訳使いますけど、ということでちょっと山本さんのねお話を今ちょっとしましたけれども、はい、あのやっとここでね自己紹介してもらいました、あ自己紹介はいどうぞ、はい、あそうですね、まあ、先ほど言ったように、まあ、大学の時から少しなんか自分でいろいろやりたいなと思って、一応今はフォトグラファーと、まあ、トレーナーを軸に活動はしてるんですけども、まあ、マキさんのような一風変わったじゃないですけど、うん、いい意味でちゃん、ね、マキちゃんちゃんですマキちゃんのような、うん、そういうなんかいろんな活動してる方とかが周りにいるので、今後もそのなんですかね、カメラとかトレーニングだけではなくもっと幅広くいろんなことが
いろんな人に貢献できるような活動をやっぱしたいと思ってるので、例えばじゃそれこそなんかイベントとかもいいですよね。やろう。いやマジで本当やりましょう。うん、何やりたい？近々やりましょう。やりましょう。来週ぐらいやりますか。すぐやりましょう。本当にすぐやるか。なんか分かんないですけど、まあ、話し合ってやりたいのはいっぱいあるんですよね。うん、あないですけど、やりたい欲はいっぱいあるんですよ。うん、素晴らしい。そうですね。なんか今後そうやって何か自分がやってきたことがいつかどこかでつながったり、まあ、それで人のためになるようなことが増えていったらいいなと思って、まあ、日々生きている所存でございます。あ、素晴らしい、ありがとう。ちょっとなんか緊張大丈夫ですね。緊張は大丈夫ですよ。大丈夫ですよね、はい、さすがね、できる子なんですよ。もう、ね、いや最初からもう行けって言われたんで私言ったんですよね。うん、だから40分ちょっとやって馴染んだ感覚から最初行こうと思って。あ、さすが、そう、はい、私がね、あ、できてどうですか皆さん。山本さん、そういつもいろんなゲスト来てくださって、だいたい皆さん聞いてくださってる方は感じません。40分過ぎぐらいからさ、みんな調子出てきて楽しくなってきて感じませんって、だいたいもう終わりって言うんですよ。大人のねやり口こうなのだからやっぱり最初はほらちょっと様子じゃないけど緊張したりとかなんかして、だんだんって、だからもう最初からフルスロットルで行ってねって。今日ね、意外とその今日初めてそのゲストとして呼ばれるってことで、まあさっき言ったように朝起きて味噌汁飲んでどんな感じなのかなってちょっとは想像するじゃないですか。で来たらやっぱ機材が結構すごかったんでそうね、あ、ちょっと緊張した方がいいのかなって逆にね逆にいやいや自然体が一番。どうですか、でも本当にねすごいね喋ってくれて上手ですね、はい、山本さんね。ラジオちょっとやりたかったんですよ。あ、そうなの。あ、ちょっとやってみましょう。山本さんが番組したらをちょっと私ゲスト役今やるんで。あ、なるほど、じゃあちょっとやってみましょう。はい、どうぞ。 KSK ラジオできてるみたいな感じではい、今日のゲストは今日はマキさんに来てもらってます。こんにちは、よろしくお願いします。いやいやいや、もともと自分の大学の頃からのね、まあ指導というか進路相談というものをさせてもらっているんですけれども、はい、まあこういった形で、はい、いろんな活動をしているこのマキちゃんから、はい、今日はゲストということでお呼びしました、はい、どうぞよろしくお願いします。今日ね、あの DJ ケイスケの元ねDJ ですね、はい、あの大学職員でね担当してました、はい、マキです、よろしくお願いします。いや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 、今日は本当にゲストありがとうございます。いや本当マキちゃんは最高でね雑いやいや、でもなんかよくなんか Facebook とか、はいはい、やっぱなんか縁つなぎですか、ご縁をつなぐっていう活動がすごいしてて、はい、自分もそれですごいお世話になってることが多いんで、はい、ありがとうございます。いや今後ともなんかいろんなご縁がつながればいいなっていう、その活動をなんか続けてほしいですね、はい、ありがとうございますすごいね、私の SNS をいつも見てくださってですね、素晴らしいですよ、あのコメントをくださってるし、本当にね嬉しいですよ。やっぱこの若い世代に響いてくれるとか、若い世代があ面白いとかって思ってもらいたくてやってるので、彼のその反応だったりっていうのはね、実はすごく私にはうん嬉しくて、でもちろんコメントします今後。ありがとうございます。ということでね、これからもこのなんでケイスケラジオ、何でしたっけ、ケイスケラジオですか。ケイスケ今何ラジオで、ケイスケラジオこれ練習してきてんだこれ。してないですよすごい、はいはいはい、やっぱねラジオやりたいよね、みんな。 なんかやったらいいじゃないの、ナックファイブ、ナックファイブで、ナックファイブやつ、ナックファイブエフェクトかけられてました今。めっちゃやりたがってる。なんかそうなんですよ、なんかちっちゃい頃とか、うん、なんか将来の夢とか、うん、あんま今は好きじゃないんですけど、うん、あるじゃないですか将来の夢何みたいな、子供に、うんうん、でめちゃくちゃあったんですよ、うん、自分本当。例えば何、なんかもう知ってる職業全部言ってましたねほぼ。でも絵も描きたいし、消防士もなりたいし、お笑い芸人もなりたいし、なんかアーティストにもなりたいし、なんかそれこそなんかラジオとかも面白そうだなとか思ったりして、その中のやっぱ一つにやっぱラジオはなんかあったんで、うん、なんかいいですよねラジオ。よかった、じゃあ今日よかったね、少しね、まだ夢叶うまでにはいかないかもしれないけれども、はい、こうラジオね出れたのはじゃあちょっと楽しかったわ、本当に良かったですよ。嬉しい。なんかそのゲストで来てくださいって言われた時も本当、あ、やったって思いました。あ、本当に、はい、なんかちょっと出れるみたいな感じだったじゃないですか、はい、いいみたいな、いや全然行きますよと思いましたよ僕は素晴らしい、ありがとうございます。いやいやいや、ここまで何の話してましたか。自己紹介ですね、はい、はい、というような、何ですかね自己紹介って、はい、だから自分その就職活動もしてないんで、うん、自己紹介する機会って今までにあまりなかったんですよね。なるほど。自己紹介って何を知りたいんですか皆さんは。自己紹介ってみんなどうしてます。本当にね、改めて自己紹介って言われると、困るよね。すごい難しいですよね。なんかその
自己紹介で自分表現するわけじゃないですか。そうね、足りないですよね。足りないんですよ。だからそもそもその自己紹介する場、はい、相手が何を欲してるのかにもよるなと私はいつも思っていて、はいはいはい、今リスナーさんは何を欲してるんですかね。本当ね、山室さんが何者あと、もう何者でもないですよ。あ、そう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 、何者でもないし、何者でもなれない、何者でもないですし、でも何者にもなれるみたいな感じで、あ、そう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 、そっちの意味ね、スタンスでいるんで。そうなんですけど、そのだからいいんですよ、言いたいことは。山室さん何でもやりたい人みたいな感じですね。さすが。じゃあこれからやってみたいと思ってることは。ああ、そうですね、この前も話しましたね、うん、ちょっとアウトドアにはまりたいとそうそう、あのね、面白い、これ私が喋っていい？あ、いいですよ。あの、だいたいみんなほら最近アウトドアにはまってるんですよとか最近ハマったこととか興味あること言うじゃないですか。山室さんね、ハマりたいと思ってるんですよって言うんですよ外枠から埋めてって。そうそう、ハマってるわけじゃないです、ハマりたいなと思っていて。ハマれなかったらやんないんでなんかね、面白くないこの発想。アウトドアハマったんですよねじゃなくて、ハマりたいんです。計画中なんですよね、ハマることに。ハマることを計画してるだけで、ハマってはないわけですよ。ハマってないです。どうしたらハマるんでしょうか。いや、だからなんか、だから本当に今皆さんそんななんか技術の発達というか、いろんな、まあ、SNS もそうですし、ちょっとデジタル寄りになってるじゃないですか。それでサウナとか、うん、本当アウトドアとか、うん、なんかちょっとそのメンタルヘルス的なことってすごい最近になって発達してきたというか、うんうん、話題になってますよね、うんうん、だからそういう意外と精神的なこと好きなんですよ。瞑想とかも好きですし。あ、そうだそうだ、そうだよね。なんかそういった心の中みたいな、心の持ちようみたいな、はいはい、うん、まあ、仏とかじゃないですけど、うん、ちょっとそっちチックなことの考え方が好きなんで、うん、なんか自然の中で昼寝したいんですよね。なるほどね。なんかバイクとかでちょっとこうバーって行って、うん、もうソロテントみたいな、うんうん、もうミニマムでいいじゃないですか。それで遠くにバーって行って、もう森の中でハンモックとかつけて、もうただ昼寝して帰るみたいな。なるほど。なんかやりたいんですよね、そういうのが。それをやりたいんだ。やりたい予定ですねあくまで予定ですよ。予定ですよ。やんないかもしれないですからね最近でも本当にほら、サウナもこの間ね来てくれたんだけど、はい、いっちゃんっていうサウナやってる人がね、うん、整うとかだよね、自分を整えるとか、やっぱそのね、そうですね、そういうのに興味があるんだ。そうで、まあ、整うというか、そうなんか、でもやっぱ自然に触れたいっていうのは多いですね。なるほど。この前もちょっと一緒に、うん、あの食事行った時に話したんですけど、うんうんうん、やっぱクジラ見たいんですよね。あ、言ってたよね。クジラはでも森にはいないんじゃない？いないですね。海海にも行きたいんですよ。クジラでもほら沖縄だったら、あ、沖縄に来たことはあるんですか、そもそも。一回行ったことあります。友達と、あの、自分が高校の時野球部だったんですけど、うん、なんか野球部ってちょうどその修学旅行の時期に大会重なっちゃうんですよ。うーん、自分はベンチにも入ってないんですよ、うん、でも行けなくなるんですよ、うん、で、その皆さんその修学旅行の思い出とか高校の時の思い出がないんですよ、自分は、うんうん、だからそれを高校の野球部の行ったことなかった友達一人仲いいやつ連れて、その修学旅行の思い出を取り返しに行くというテーマで一回大学の頃面白い行って、うん、そうですね。あ、ちょっと待って、高校の頃で話し始めたけど、行ったのは大学の頃なのね。そうです。あ、なるほど。高校の頃の思い出を、高3の行けなかった思い出を大学1年生の頃に取り返してきました。ということです。この今時間出してもらったのは残りの時間ですね。なるほど。もう、え、嘘、何分経ってるんですか。そんなに経ってます。どうしますか、曲行きますか。1回行きましょう。1回行っておきましょう。ということでですね、あの、話は尽きないんですけれども、ここら辺で行きたいと思います。私の曲紹介、これ、8でしたね。業務連絡ですけど8、はいですね、はい。それでは、ですね、だいたいいつもね、曲この間がね微妙でしょ、はい、私がね、だいたいね、あの間違うんですよ、操作をね。行きましょう。じゃあ曲紹介行かしてもらいますね。よし、それでは行きましょう。78.0 FM 那覇、今月のパワープレイ、三永亮太さんで Always。 ちょっと待って、もう一回貸して、もう一回貸してください。ごめんなさい、やっぱり信用してる。ごめんなさい、聞こえました。聞こえました。ちょっと待って、そうそうそう、あの、そう、あ、今マイク入って、もう一回喋って、もう
いきなり流れたんですか？今ね、遠くだったんで、そうそう、耳澄ましたらギリギリ聞こえるぐらいの。収録が千葉なんで、ちょっと時差が、そう、時差が出ちゃった、ごめんなさい。千葉からでは聞こえないですね、当人では。ごめんなさいね。ごめんなさい、行きますね。はい、じゃあもう一回行きましょう。岩室さんもご一緒にどうぞ。はい、78.0 FM の今月のパワープレイ、三永亮太さんで、Always。ということでね、Always でした。山本さん、この曲ご存知でした？全く知りませんね。三永亮太さん。三永亮太さんの代表曲って。代表2008年って生まれてました？2008生まれてますよ。2008年の曲ですよ。本当ですか？三永亮太さん。2008年ってことは何年前だ？本当10歳ちょいじゃないですか。この話やめましょう。この話今終わりました。はい、ありがとうございました。はい、私がね、大好きな曲なんですよ、この Always って。はい、三永亮太さんっていうね、歌手、アスリートだったよ、この人もともとね。この方、そうで、アスリートで、歌手もそれこそいろんなできることがあるから何やりたいかっていうので、アスリートで将来を目指してもよかったんだけど、それを一回やめて歌手になられて、そうそうっていう方なんですよね。Always でドラマ、いつも二人でっていうドラマが昔あったんですけど、それが好きだったんですか？坂口健二さんが出てたんですよね。歌先じゃないですよね、ドラマ先ですか？いや、まあまあ、この番組ね、そうそう、説明がね、いつもバラバラなんだけど、 R35 なんで、35歳以上の方に響く内容を私がいつも喋るっていう。 R35? そう、だからごめんなさい、だいぶね、皆さん、今日の皆さんにはちょっとね、年上のネタですいませんけども、まあね、っていうね、いつも二人でね、見てた、あ、沖縄やってたかな、どうだろうっていう曲でした。はい、Always、願いはいつもね、何が叶うよっていうような、ね、曲でございます。なるほど。あ、もう、はい、せーの、あれ、今写真を撮ってくれるの？そっちじゃない、外から写真撮ってくれたの、ごめんなさい、今日そう撮ってると思ったら、そこのカメラ撮ってたのかなっていう。そうですか、ごめんなさい、自意識過剰だったのかな、ちょっと、ね、おーい、サテライト撮ってじゃん、撮ってじゃん、撮って、はい、はい、ちょっと番組中にね、サテライトスタジオなので、いろんなね、ギャラリーの方も今日もいらっしゃいますしね、撮ってくれますよ。はい、チーズ、はい、かわいいシャッター音で。さっきもなんだっけ、山本さんがスタジオ入ってくれた時に、私写真をね、いつもフェイスブックとかインスタに上げるようね、撮ろうとしたらね、すごいね、ポーズがダサかったから、 , 笑ったらさ、彼曰くね、
撮る側だから撮られられてないんだよ。だからカメラ向けられるとどうしていいか分かんないとか言って、ね、めっちゃなんか、まあ、次のゲストの方と今ちょっと一緒に写真撮ろうと思った時のもうポーズがもう分かんなくて、こんなにやりました。誰がやるんですか、大人がこんなの。俺5歳までですよ、こんなこうやってやるのは。ちょっと今のもう一回言っちゃって。やめてよ、これがなるのは。インスタのやだけどインスタ載せたくなるじゃんっていうね。面白くない、この話って。私そっかって、カメラマンって撮る側だから撮られ慣れてないんだと思って。バカ慣れてないですよ。カメラ向けられた時にこんなダサくなるんだと思って。あんなセンスのいいね撮る方がね、もっともっと首こうっていざ撮られるとこうかなとか言ってくせに、いざ撮られるとこうなる。めっちゃダサーと思って終わりじゃないですか、そんなの。もうね、だからこれは本当にわからないじゃないですか。だから撮られたいですね、もっと。あ、それやったらいいじゃん、イベント。フォトグラファーを撮るイベント。誰が一番ケイスケをうまく撮れる、そう、撮れるか、ケイスケをその気にさせられるかみたいな。 あんま需要ないですね。ないですね、これちょっとむずいですね。、うん、あのお家の方にやってもらったらいいです、ね、いやいや、うちの方も来ないですよということで、そう、はいはい、あのちょっとさっきも似たような話はしたんですが、この FM 那覇はですね、あの今年開局20周年という、ね、記念の、はいはい、ラジオ局なんですね、はい、で、あなたの夢を叶えるっていうようなラジオ局でして、私もこうしてね、あのラジオ番組私もやりたかったのね。でこうして夢を叶えさせてもらって、で本当に毎回毎回ね、素敵なゲストの方来てくださって、うんうんうん、でしかも喜んでくれるの、みんな来て、いや、ね、嬉しいっすよ。楽しいとか楽しかったとか で、 す、 で、 すごい楽しくてね、はい、で、そう、来ていただいたゲストの方には必ずね夢を聞いてて、はい、夢が叶うラジオ局だから、ここで語った夢は夢、はい、次出てもらう時にはこんな風に叶ったんですよっていう話をしてほしくて、でそしたらこの番組に出たら夢が叶うらしいよっていう都市伝説を作ろうと思ってですね。いいですね、それは。毎回ゲストの方に夢を聞いていて、はいはい、だからケイスケさんに聞かなくていいか。まずなぜ聞かなくていいかと思ったのかを聞きたいです。この後の流れ考えちゃった私。まず聞こうじゃん。じゃあ夢を、でその夢もね、はい、なんかどんな夢ですか。そうそう、夢って結構難しくて、私夢ってね4分割してて、はいはい、ちょっと真面目な話して、キャリアコンサルタント的な真面目な話をすると、いい夢ってこれワークでもやってるんだけど、はい、もう叶うって決まってるものもあるじゃない。なるほど、わかる。あの叶えることが決まってること、決まってること、うん、例えばラジオ出演したいはさ、もう今出演したからラジオが流れるのも決まってるじゃない。今時点では夢だけど、だからもう決まってるもの、はい、あと、できればやりたいもの、はい、ラジオ番組持ちたいなみたいな、はいはいはい、あと、すごくできればやりたいもの。ちょっとで忘れちゃう。大丈夫ですか、その4分割。もう一回やらし、なんなら分割ぐらいのやつなんですか。叶うと決まってるもの、もっともっともっとできればやりたいものみたいな。叶うと決まってるもの、願望を、はいはい、あの願望より一個手前の、あの願望を、はい、あともう妄想みたいな、例えば私が今からパイロットになりたいは結構もう妄想に近いじゃないですか、はい、あ、確かに。だかこれも夢だけども、あのだから夢ってこう4つぐらい、はいはいはい、4段階って言えばいい。これ以上言うともう自分全部飛びます。じゃあ言って、はい、どうぞ。じゃあそれを聞いて、そのどこかを言うんじゃないですか。あ、じゃあだからそれでどこら辺言ってるんですか。夢ってどれでもよくて、で私が聞いてるのはその妄想でもいいから、はい、要はもう叶うかどうかって大人って考えちゃうじゃないですか。もう叶わないぐらいの夢をでもいいの、もう妄想レベルでもよくてっていうことを言いたくて、今この大切な時間を使いました。なるほど、結構時間使いましたね。いやいや、そうですね、それで言うのであれば、ちょ今ちょっとや、思い出した、ちょっと言わし言わし、はいはい、叶うと決まっているもの、はい、できればやりたいこと、はい、あ、じゃあやろうと思う、もう一個言わせて、早く言わないとだんだん消えてますよ。ちょっと一回静かにして、早く言わないと。じゃあ叶うと決まっているもの、はい、やろうと思っていること、できれば叶えたいこと、妄想、この4つです。よし、はい、で結構一番初の妄想ら辺を言ってほしいってことですか。うんうん、はい、何でもいい、なんかそうですね、あ、まあ要は叶えられちゃうこと以外言ってほしいのよ。叶えられるか、全部叶えちゃいますよ多分。お、多分叶えちゃいますよ。お、あんまり、いいですね、あんま想像できないですね。だからあんまり20代ができないことは、うん、この地球遊園地でです ね、 そうですね、ぜひ叶えたいこと。まだ近々が白中スクジラと泳ぎたいっていうのはやっぱ、うん、
ありましたね。シラス？シラスじゃないですね。大きさが全然違いますね。シロナガスクジラ とこういう風にシロナガスクジラ言わないと一番でかいですよ。これさ、これさ、これシラスですよ。これさ、これさ、シロナガスクジラと泳ぎたい。何泳ぎしたいんですか？何泳ぎ、まあスキューバーダイビングですね。もう優雅にパーってなんか一緒に並列。そういうことか。クロールとか平泳ぎとかそういう。いや、え、中でも泳ぎ方あるんですか？その上じゃないですか？ここ水面だったらクロールと平泳ぎあるかもしれないですけど、ここでここで何ですか？じゃあシロナガスクジラとスキューバブクブクしたいと。なんかいいっすよね、そういうのとか。それはどこで叶えられる？沖縄かな？いや、調べたらなんかスリランカでできるって書いてあったんで。お、じゃあまずスキューバダイビングのライセンス取ることこから、ことこから始めるんですけど。オッケーオッケー。そこで、まあ、それをいつ取るかですね。あ、それはじゃあ沖縄で私のお友達まで紹介してあげる。じゃあ本当ですか？うん、ライセンスやってる友達いるんで。マジっすか？やった、うん、やったぜ。それはライセンス取って、沖縄でライセンス取って、ね、嬉しいですね。うん、で、スリランカに備えると。そうですね。お、その前にあのホエールウォッチングでいいんで、うん、あのザトウクジラみたいです。ザトウクジラ、はい、ザトウクジラは沖縄いるんじゃないですか？なんかシーズンとかになると、まあ、いつがシーズンか分かんないですけど、なんかいるらしいですね。あ、じゃあ、沖縄の皆さん、はい、山室圭介さんをあのホエールウォッチングに連れてってくださる方、メッセージをですね、インスタグラムにあの山室圭介で検索すると出てきます。で、もしよかったらメッセージしてください。で、行った暁にはですね、はい、山室圭介が行った暁には素敵なお写真、ドローンでの撮影もするんだよね。そうそう、そうですね、まあ、めっちゃ大事なこと。そうですね、まあ、その事前のなんですかね、準備とか確実にできないところとかもあるんで、またもうそこは難しくなってくるんですけど、真面目かよ、うん、そうね、いい写真は撮りますよ。いい写真撮ったりもできますね。そんなコラボしたい方とかいたらぜひインスタでね。そうですね、お願いしたいですね。でそれこそ実現はどうか別として、もう本当に興味持ってもらった方はじゃんじゃんもうメッセージしてもらって、いや、来てほしいですね。なんかね、楽しいことになるといいね、はい、だからそのザトウクジラを見たいですね。見たいですね。船からまず、その後にシロナガスクジラ行きたいですね。シロナガスクジラと一番見たいのはザトウクジラなんですよ、本当は。泳ぎたいのは、泳ぎたいのはでかいからシロナガスクジラです。なるほど。クジラ的に好きなのはザトウなんですよ。なんか歌うらしいですね、ザトウクジラが、はい、オールエイズを。うわ、歌いませんということでですね、はい、もうだいぶすごいよ、もう40分以上時間経ってみて、どうでした、ね、今日はどうでしたか？めちゃくちゃ早くないですか？そう、あのね、時空が歪むんですよ、このラジオの時間って、はい、あっという間に時間が過ぎちゃって、例えば曲2曲とか準備してても全然入れる隙間ないぐらいに盛り上がっちゃって、入れてほしかったですね、ちょっと。あ、自分の流します、言っときます、どうしますか？ちょっと流してください、自分ちょっと好きな曲を。あ、そうだね、さっきちょっと沖縄でも流行ってほしいね。流行ってほしいですね。いつも私そうゲストの方にリクエスト聞くんですけど、大体流さないっていうね。じゃあ曲紹介を、はい、あの山室さんしていただいて、私がさっきと違ってちゃんと曲流しますんで、はい、ちょっと待ってくださいね。多分大丈夫。じゃあ曲紹介からお願いします。はい、曲紹介ですか。ソウルズで背景スイートラビン。そうなんだ、ちょっと素敵な曲じゃないですか、はい、いいですよね、いっぱい聴きたいけど、はい、お時間、あー、画面、おっとおっと、スタッフスタッフすいません、スタッフこの画面を出してもらわないと、マキちゃんがタイムなんと、まあ、もちろんありましたよね。大丈夫でした。これどういう曲なんですか？何が好きなんですか？そうですね、まあこの大丈夫ですか、ソウルズっていうアーティストなんですけど、うん、まあ目の前にいる友達の紹介で聞いたんですけど、うん、あ、そうね、今日ね一緒に来てるんですよ、来てくれてます、同じクリエイター仲間の健吾さんがね今見てますけどね、うん、がなんか教えてくれて、うん、あんまりそのマイナーな時からまだメジャーデビューする前から、うん、ちょっと良くないっていう、曲見つけるのうまいんですよ、うん、なるほど、うちの友達が、さすがだってそういうセンスもだからやっぱりいいわけですよね。画面だけつけてもらうと時間がちらっと見えずなんかね、とあっていう曲がこの、はいはいはい、
背景スイートラビンソウルズ、ね、私山室さんにはね、はいはい、平井大さんも教えてもらってね、覚えてます？私に覚えてますけど、うん、平井大もともと知らなかったんですか？知らないです。結構いいっすよね、私ハワイアンチックで。そう、平井さんといえば平井あの人なんだっけ、平井健ですか？平井健さんなんですよ。大さんとかちょっと分かんなかったんだけど、で最近ですよね、なんかで今年ほら紅白、去年といえばいいの、出られてたじゃないですか、はい、あの時にスコーンとまたハマりまして、お、さすがケイスケ山室が言ってた通りと思ってです。なんで片言になっちゃったの見た時ちょっと幼児化しちゃったんです。さすがケイスケ山室が言ってた通りになったんです。いきなり紅白の時はアホになっちゃうんですか？ちょっとね、アホになる時いじる、さすが。これ曲聞こえてました今ね、っていうことでですね、残りの時間もだんだんわずか早いよね、はい、早いですね。で、そう、イベントやりたいって言ったじゃない、やりたいですね。何やりたいか、これで、ここは結構ね、このラジオの場でイベントバンバン決めてね、やったりしてますけど、はい、なんかあります？いやー、ほんとなんかみんなの力を合わせて、なんか得意なことを合体させて、うん、ほんとみんなが喜ぶようなことやりたいですね。どこでやる？沖縄？なんか両方でやりたい。沖縄来てね。そう、いや行きたいですよ、ぜひ。本当にマキさん、マキちゃん、そう、ぜひね、泣き人のゲストハウス詰めてもら、入ってもらって、ね、もう遊んでほしいし。今のなんすか、このゲストやること結構もう選択されてます。あ、こう、あ、自分言ったらこれしかできない。いじんなよ。めっちゃいじん。沖縄来たら。いやいや、ゲストハウスでこれやんないといけない。やめてください。それぐらいなら行きますけど。いや、沖縄はもうみんな入り、沖縄着いた瞬間こうですから。はいはい、あ、やっぱそうなんですか。そうよ、沖縄ムービーになっちゃって。那覇空港に、ね、着いた瞬間、バタパッパってなりますよ。いや、本当に行きたいですね。だそこでもやりたいですし、うん、まあ、それこそ本当、自分たちがいる関東の方でも。ね、やろうね。クリエイティブなイベントがいい？そうですね、なんかマキちゃんの撮影会とかやってほしい。いいっすよ全然本当にいいっすよ。カメラの人集めて、マキちゃんをいかに、はい、スノーで撮って、スノーで撮らないといけないですか？スノーです、スノー限定です。あ、いいっすね。で、それのなんかこう何ふざけ展覧会みたいなのやってほしい、マキちゃんだけの。そうですね、なんか本当にじゃコンセプト的になんか楽しい大人って言っていたんで、ね、やっぱそういうのができて自分も力になれるような、なんか自分だからこそできるような力になれるイベントなんかやりたいですね。わー、楽しい、嬉しい。本当いつでも呼んでください。ぜひやりましょう。じゃあ、はい、関東と沖縄で同時多発的にやってもいいし、まあシリーズでね、はい、そう、ね、沖縄ってすごい素敵な場所がいっぱいあるので、はいはい、映えるんですよ、とにかく。いや、そうですよね。あ、で、そう、山室さんは私がやってますソウルサウンドライヤーっていうね、楽器の、なんだっけ、素敵ですよね、あの音楽、本当に。そうそう、奏でてるところね、すごい素敵に撮ってくださったりとかもしてくださってるじゃないですか、はい、まあ、何か楽器されてる方とかいいんじゃないですか、外でちょっとこう奏でてるところを撮ってほしいとか、ね、ちょっとした動画とかもプロモーション的なのとかを。めっちゃ得意だよね、自然の中得意。自然と人は得意ですね。そで、私 の, ずっとお世話になってるね、パーソナルトレーナーの竹内先生っていう方がいるんですけど、はい、竹内先生2人でラジオやってますで、私がね30からね5年、31からか、はいはい、5年ぐらいお世話になって、はい、で長年ねお世話になりまして、でその時間大丈夫した今、大丈夫の、先生のね、プロモーションというか、なんだっけ、そうですね、写真撮ったりね、プロフィール写真とか撮りました ね竹内先生のなんだっけ、セカンドフィットネス、そうですね、で調べていただくと出てきます。 YouTube チャンネルも1万人越しましたもんね。そう、その竹内先生の話で YouTube ね、はい、すごいよね。嬉しいですよね、竹内さんすごいいい人じゃないですか、ね、応援したくなっちゃいますもんね。そうだし、すごいね、トレーナーっぽくないトレーナーっていうか、はい、いい意味でね、いい意味で自分と正反対ですもん。あ、そうそう、いい意味だから、ちょっと難しいから残りの時間で説明しきれるからなんかこうじゃないんですよ私もだから5年も私続けられたのって、ジムって続いたことなかったんだけど、竹内先生のところはね本当に続いたんですよね、週1回ぐらい、はいはい、でお休みする期間もちろんあったけども、ね、ずっと続けられたのはやっぱり竹内先生ね。あ、これ来てもらわなきゃ、竹内先生、竹内先生ゲスト来てください。お願いします。山室さんと2人ででもいいね、また ね面白いね、来てもらいたいな。で本当竹内さんがその本当縁つなぎというところで、あ、そうそうそうだね、竹内さんを紹介してもらったんで、私がそうトレーナーをやりたいっ
って言った学生の頃の山本さんに私のトレーナーをねあのおつなぎしてね、それからでも2人もね仕事もいただいたりとかもしましたし、なるほど、私マージンもらなきゃですね。そうですよ。であと最初その紹介した時超ちょっと緊張するじゃないですか、初めて会う、うん、トレーナーですから、うん、そしたらもう本当に優しい人出てきたんで、そうそう、すごいなんか、話しやすいってなって安心しました。ぜひ埼玉近郊の方、あの竹内先生のね、はい、セカンドフィットネスっていう、はい、若葉駅近辺なんで、今でも新規のお客様あるから、まあ、でももしよかったらね見てみてください、はい、で本当にね続けられなかった私が続けられるねジムのね、はい、あのなんですよ、見てください。おすすめです。でその、 あの竹内先生の、 あのプロフィールの写真とかを山室さんが担当されてる、ね、はい、そうですね、すごい素敵なので自然の中でね、あのね、それこそだから竹内先生のその優しい雰囲気とか、トレーナーなんだけどあんまりこうゴリゴリじゃない、これ悪口じゃないですよ、そのどっちに対しての悪口で、これなんか何ですか、筋肉つけすぎたらならないですか、別に本当にその竹内先生のあのその優しさ、人柄とかトレーニング の、 そのジムの、ね、雰囲気とか、なんならもう会員さんの感じまで見えてくるんじゃないかぐらい の、 あの本当ですよね、熱くない、なんかすごいなんかお腹鳴ってきました、ね、なんてということでですね、最後、はい、あのそろそろ、お時間になりましたよ、ね、どうですか、やめないでおきます、やめます、あ、やめないでおくこともできるってことですか、じゃあメッセージをお願いします最後にですか、うん、いやでも本当にまずやっぱ楽しい時間はすぐ過ぎますね、このラジオがすごい楽しかったです、嬉しいです、ゲストで来た方とかすごい楽しいんで、うん、なんかゲストとかもいろんな人とか呼んだりとか募集とかしてるんですか、ね、募集はしてないけど、ああ、ね、たくさん、ラジオ聞いてくれてます、ね、この前聞きました、ぜひね、そう、まあ、YouTube にも上がったりしてますので、もしよくもね、あの見て、あ、そうそう、でたくさん来てくださいっていうのが初めて、はい、はい、どうぞ、はい、そうですね、はい、まあ、今後、まあ、マキちゃんといろんな活動もしていこうと思ってるので、はい、まあもしよければそういったイベントとかに参加される方とか、うん、まあ、このラジオ聞いてる方でそういうイベントとかやりたいとかいろんな楽しいことを考えてる大人の人たち、うん、皆さん協力して、うん、もっと素晴らしい世の中に地球にしていきたいと思いますすごいスペクタクルのメッセージをしてくれましたけど、じゃあ最後に一個人山室圭介さんからメッセージどうぞ。自分個人からですか。そうですね、率直な、率直な、何に対して、ラジオに対してですか。で、まあ、普通に、まあ、今カメラとかで活動してますし、はい、トレーナーとかで、まあ、体をしっかり鍛えたい人とかそういう人の力になってますけど、まあ、今後いろんな場で活躍したいと思ってますし、まあ、今カメラとかで、うん、写真、綺麗な写真、自然と一緒に撮りたいなという方はぜひ、まあ、連絡してください。はい、もうぜひね、山室さんにあのまずはねインスタとかで見ていただいて、どんな活動かなというところと、ね、何か興味があったらね、あのメッセージをしてみてください、はい、でその後ね、どんなご縁になるか、あ、私にへのメッセージでももちろん結構です、私のインスタグラムにねご連絡いただいても結構ですし、はい、こんな素敵なあのフォトグラファーで、フォトグラファーであってました言葉、はい、あ、でトレーナーでありで、あのちょっとね表現がダサい表現させてもらいますけど、こんな若い世代でですね、はい、こんな風に本当にこの地球遊園地を上手に遊んでる方がいるっていうのは、私にとってはもうすごく私の目指しているところなので、すごくね、日本は明るいなと思いますのでぜひね、あの今就活とかあの新しい、ね、場所で何か、悩んだりなんかしてる、もし若者がいるんだったらですね、あの届いてほしいですね、そうですね、こういう、そういう相談も全然メッセージ来てくれたら嬉しいですよ、うん、そうそう、ですのでね、ぜひぜひ山室圭介さんのインスタグラムね、皆さんチェックしてみてください、はい、それではありがとうございました、また遊ぼうね、バイバーイ。